3、2、1、0。12月31日の朝、おはようございます。今日も世界一昆布が好きやから昆布屋やってます店長の松下幸一郎が、皆様の料理の味を劇的に美味しくできるお手伝いができるように頑張ってます。今日も昆布でーす。こんばんは。ジョヤといえばヤクルト、それはジョア。わかった。明日のそれはジョー。そんなことはどうでもいいのですが、今日も頑張ってまいります。1月の1日から3日までお休みいただきます。4日5日は10時から17時までの短時間営業です。6日から通常営業いたします。今日はイカを山椒の実で食べてみました。山椒の実のしびれる味わいで味が引き締まり、とってもいいお酒のあてになります。青み山椒トッピング試してみませんか？店長まっちゃん、心から仕事を楽しんでいると思う。ちょっと楽しみすぎかもしれん。